アザラシくんアゲインです。多分前回来たやつと一緒っぽい感じ。次はどこに出てくるでしょうか。さっきはなんかキングサーモンらしき尻尾を加えて下に下っていきました。多分あれを食べ終わったんでしょう。きっと時間はちょっとわかんないな。感覚としてはまあ 3,4 時間前ぐらいかな。彼は泳ぐのが早いんでね、すっげえ上の方までいつの間にか行っちゃったりするんだよね。長いな、潜りが。ほーら、やっぱり上だ。こんな感じでぐーっと上まで一気に行っちゃうんですな、アザラシ君。ちょっとね、手ぶれは致し方ない部分が。おお、潜った。さあ今度はどこに出てくるでしょうか、アザラシ君。やっぱなんかこっち見るね、あいつは。気になるらしく。でもなんかいつも通るポイントは決まってる感じ。なんかいつもなんか前回も同じようなルートを通って登っていったんで、彼なりのなんかお気に入りルートがきっとあるんでしょう。かかったか？あ、かかってるね。あっちの赤い人。あ？キングじゃねえな。ニジマスっぽい。いいキングをかけるともうとりあえず下までみんな引きずられてくんで。ふうとかじゃなくて分かります。もうアザラシくんがあ、いた。どこだ。あ、これ。そんな手前でちょっと、こう潜った。すごいね。何分ぐらい潜ってんだろう。1分ぐらいは全然平気なんだろうな。でもあいつがいるとなんかキング釣れそうな気がしないのは俺だけなんだ。なんか怯えそうなイメージがあるけど、どうなんでしょう。そこら辺はちょっとわかんないけど、とりあえずちょっと日が差してきて、太陽どこだ。
ちょっと日が差してきて、まあでもちょっと風があるから寒いですね。そんなガタガタ震えるほどではないけど、でもネオプレンじゃないときついな。普通のウェダーだとつらい。そんぐらいの冷たさ。でも別に平気。つうか釣れません。キングサーモン。王様さん。王様さん釣れません。俺のやり方が悪いんだ、悪いっちゃ悪いんだけどさ。王様釣れません。今日下でメーター20ぐらいはあるかな。そのぐらいのキングを釣ってる人がいて、もう帰り道英雄だよね。Can I take a picture? とか言って、なんか中国人らしき人になんか絡まれてたけど、すげえ写真撮るのにいろいろうるさくオーダーすんのね。あれにはちょっとびっくりしたよ。とりあえずそんな感じ。6分だしね。